あったぜー。ゼロスケ、ゼロスケ。チュミレイツ、ウェイチャンネル、ダッチャン。まだ、トートプレス頑張ります。チャンピオンズリーグ、ためにも。スープラギー。意外な選手の一面とかだ。そう。大阪から番号28です。大谷元博。その横です。紫のパラリンになります。2番ブリッド、ナンバー188。この2番ブリッドまで、繰り返しお呼び出しいたします。メタリックの方は、体調。から、スタートになります。さあ、先頭は、さあ、高まってくる。まもなくコントロールライン戻ってまいりますけども、一番低く失敗したいですね。セールスのカメラ。ストレートです。やはりですね。撮影中。最近あった。なんだろう、大湯が太り気味っていうことぐらいかな。ああ。なんとなくは。わかるよね。なんかカステラとかいっぱい食べて大湯がちょっと太り気味だっていう。あとファンの皆さんからチョコレートとか結構いただいてるみたいで、それもバクバク食って太り気味だっていう話です。YouTube 撮影中。そうですそうです。あと2例に子供が生まれたっていう話ね。うん。おめでとう。またやってんの？さっきの会見もそうだったんですけど、大湯はだいたい人の話を聞いてないっていうのがあります。だいたいこの辺見てるときは全然違うこと考えてて話聞いてないんで、でも一応うなずいてはいるんですよ彼っていうのが GT 組んでみて分かりました。注目してみてね。バイバイ。それではお店の人お願いします。予選のアタックの位置取りです。予選まだお前この辺見てたんだけど。どうしました？はい。ちょっとあのレイザーラモンさんにお願いがあるんですけれども。せいでしょう。はい。せいでしょう。カメラを置いてみたっていう企画をやってるんですよ。そんな斬新な企画。はい。はい、非常にあの撮れ高に困っておりまして。はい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 。ぜひ今メディアミックスでここ選手がいっぱいいますので。はい、いますね。連れてきていただけないかなと。私は我々2年目ですよ。もう選手とはもう通通でございます、ね。お願いいたします。はい。行ってまいります。ファンの方にメッセージ、メッセージ、ここに、はい、皆さんこんにちは、ジュリアーノ・アリズです。開幕戦のリザルトの敵は、惜しいリザルトじゃなかったけど、ポテンシャル全然あると思いますので、また鈴鹿に向かって、ポイントゲットか、ポーディアムもしかしたらいけたら、なるためを一生懸命頑張って、皆さん、ありがとうございます。また、まあ、鈴鹿で会いましょう。一緒に頑張りましょう。うわ、日本語上手。仲のいい選手のなんか噂話みたいなの1個だけあったら Good secret. お父さんのちょっとしたなんか癖とか。So yeah, I guess late break is something that's very him, his style. それを自分も受け継いでる。まあまあだけど、まあ、車がリミットあるから一番、まあ、奥に踏んでいるようにしてるけど、お父さんみたいに踏めるかわかんない。お父さんの秘密ありがとうございます。 Thank you for sharing that.平川選手、お疲れ様です。公式 YouTube でファンの方へのメッセージとか、はい、なんかちょっとしたこぼれ話とかあればでいいんで、はい、面白い話は2人の得意だと思います。
我々も苦手。今第2戦終わって、第2戦は完走できなかったんですけども、シーズン残りたくさんあるので、しっかりと挽回できるようにチーム一丸となって頑張りますので、引き続き応援の方よろしくお願いします。いつもありがとうございます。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 すみません、お疲れの方ありがとうございます。ありがとうございました。まずこちらの方で、はい、使いました。ありがとうございます。こちらちょっとすみません、選手の皆さん、はい、ちょっとね、サーキットにカメラを置いてみたと企画なんですけど、ファンの皆さんにちょっと一言と、なんかちょっと誰かの噂話とか、ちっちゃいにこぼれ話があったら一言で愛したい。言える話がないっすちょっとなんか野尻選手はこのカメラに最近ちょっとお湯が太ったみたいなことをちょっとなんか言ってたらしいですよ。あ、逆になんかないですか、野尻選手が。野尻さんね、好きがないんすよ実はプライベートも。あ、マジか。プライベートもないのか。いや、なんか意外とめちゃめちゃ整理整頓とか真面目なイメージじゃないですか、皆さん。はい、確かに結構家は散らかってるらしい。これはすごい情報。お部屋もしかして。ちょっとこれは噂です。あくまで噂ですけども、あくまで噂です。まあね、火のないところにはですからね。じゃあ情報ありがとうございます。これは貴重ですね。野尻さんの部屋は汚い。なるほど。嬉しい。って言って僕の家が多分一番汚いですけど。それはイメージ通りですから。それはイメージ通りだ。そんなことない。で、最後になんかファンの皆さんに一言お願いします。今回はちょっとあんまりいい結果は出なかったんですけど、見せ場は作れたかな。もうめちゃめちゃもう興奮した。多い年期らしいレース見せれたので、次戦は優勝できるように頑張ります。いやー、楽しみにしてます。ありがとうございます。本当にありがとうございます。ありがとうございました。3人も連れてきていただいて。見た？俺は。あっという間だと。あっという間。最後にレーザーラモンさんも一言いただいてもいいですか？あ、ここだけの話的なことした方がいいのかな。あー、なるほど。はいはいはい。HG さん、スープラにウィングつけるそうです。せいでしょう。ちょっと、土屋たけしさんとかと話してて、なんかいいウイングの話も聞かせていただきましたんで、ちょっと近々スーパーウイングが、いやマジでスーパーフォーミュラ、そしてスポーツカー沼に私もうどっぷりハマってますね。もう怒った。え、じゃあ俺 NSX 買います。ホンダの NSX ね、私はトヨタ、そしてホンダ、スーパーフォーミュラはね、もうこの2メーカー参戦してますから。 RD さん、めっちゃ高いんですよ NSX って。知ってますよ。俺も悩んで、やっぱ高いんですよ NSX。 巨人しよう。ダメですよ。巨人しようが1000万ぐらいする NSX を。いや面白いですね。はい、引き続き、はい、このコーナーね、ちょっと続けていけるように、はい、そうですね、いろんな選手にインタビューね、ここで話してもらいたいと思います。ウィーク行けよ。頑張ります。俺らみたいに、はい、ウィーク行かんかい。勉強になりました。はい、他の YouTube 見て、マッコイさんとか見て、行けよ、ちょっと。マッコイさんはね、グイグイ行くからね。はい、はい、お願いします。ありがとうございます。頑張ります。応援してください。最近の噂話もないですけど、宇津選手、はい、お子さん、はい、おめでとうございます。おめでとうございます。名前は瀬名介。瀬名介です。男の子、男の子、瀬名介。いいドライバーになると思います。応援してます。ありがとうございました。勝ったぜ、勝ったぜ、賞金ゲットだぜ。大湯さんとバトルになりましたね。並んできたんで、だいぶやる気入ってんなと思ってちょっとロックさせてたんで、助かったって感じでした。また応援してください。Hello everyone, looking forward to round 3 in Suzuka here. Let's have a good weekend. Thank you. これあれじゃん、SNS になんか出てたやつじゃん。あー、やってたやつ、メッセージ。こんにちは、皆さん。ポールポジション取りました。やりました。野次さんの5連続ポールを阻止しました。やりました。多分ね、野次さんはね、ずっと多分僕のぶっちゃけトークを言ってると思いますが、そんなのは気にしません。野次さんの部屋は汚い。以上です。ありがとうございます。
あさにかけなかった。つまがりとけよ。次は勝つぞ。なんでだよ。なんでだよ。まずいでしょ。選手のやつ。疲れました。はい。頑張りました。褒めてください。あとボーナスください。裏の1位だったらしいんで、リットもおめでとうございます。まだオートプレス頑張ります。お願いします。感想の一言。え？あ、皆さん本当にありがとうございました。まだまだ課題はあると思うんですけど、オートポリスも優勝を目指して頑張ります。チャンピオン争いのためにも頑張りますので、引き続き応援のよろしくお願いします。ありがとうございました。ラーメン食べました。Hey, I have no secrets. Open book. やっとポール飛びました。5シーズン目にしてやっと。オートポリスの思い出はあんまりいい思い出がないので、明日いい思い出にしたいです。馬刺し食べました。ここだけの話はないです。明日誕生日なんでみんな祝ってください。さよなら。オートポリスの思い出、2分の1ぐらいの確率で僕は毎回飛行機に乗り遅れる。次の便も結構便数がそこまで多いわけじゃないじゃないですか。だから遅れて、だいたい夕方ぐらいにね、ドライバーのブリーフィングがあるんで、それにギリギリで搭乗するっていうのが2分1ぐらいになります。今回は大丈夫でした。オートポリスの何かあったら教えてください。私 F3 で初めてオートポリスを走ったんですけど、うん、F3 ってスプリントじゃないですか。タイヤ交換普通しないんですけど、すごい天候悪くてタイヤ交換を途中でした思い出があります。そのピット作業がめっちゃ早くて臨場感があって、その動画が何万回って見られたっていう思い出がありました。SNS を熊本チーム中何食べた？でも熊本ってよくオートポリスのレースね、なんかあるじゃないですか。何が一番好き？絶対これ食べるわ。ウエスト。ウエスト、うどん。昨日は赤牛ヒレステーキをいただきました。いいなぁ、いいなぁ。天の声何食べました？でもあっちで一番食べるのはブラックボンブラックです。ちなみにあの関東出ます。はい、そうなんだ。最後絶対 YouTube なんかに公開しないんで、ここだけの話教えてください。何それ。載せるでしょ。一応セイジャー派で売ってるんで。これ電気切ってもいいですか。いや別にだって自分の話じゃなくてもいいでしょ。あ、別に自分の話だってほら、ミキちゃんのね、どっか行っちゃったけど、どっか行っちゃったけど。ミキティの髪の毛がここだけ短い。短い。嘘。ミキティの髪の毛。ミキティ。でね、あのね、ほら、あ、
何全部切ってるわけじゃなくて、そうやってなんか、違う分かんなくなったよ。ほら、すごいよね。でも本当だ、でも短い、うん、なんでこれ全部発泡材料がここまでついちゃって、口で全部溶かしたらバラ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 ってこんな玉ができて、でもあるあるあるっていうか、髪の毛いく人は少ないけどえ、これ持ってるの？全部うわーこんな二人しゃべないじゃん今見てご飯食べようとしたんだよ。ごめんなさい。でもだいぶやばいんですよね。だいぶあのそうやってずっとやってれば多分これを使っても飛びない。天才たけしの元気が出るテレビでデビューしました。ポートポリスで。1992年四輪デビューの地です。絶対これだけは食べて帰るってものあります。馬刺し。ありがとうございます。選手じゃないけど、選手じゃないですけど、スーパーフォーミュラースペシャルサポーターのみかりちゃんと近藤みやびです、はい、私たちはスーパーフォーミュラーのイベントステージで、はい、いろんなゲストを、ね、お迎えしてですね、スーパーフォーミュラーファンを増やそうと頑張ってトークをしておりますが、意外な選手の一面とかが多分知れると思うので、めちゃめちゃ面白いですよ。ぜひ、サーキットの時はイベントの方にも足を運んでくれたらぜひお願いします。スーパーフォーミュラーネクストここだけの話、登山が最近趣味です次戦の意気込みはないですね。まあ今回だけなんで、はい、ありがとうございました。はい、お願いします。次戦への意気込み、安全第一で次戦は行きたいと思います。2ポイントとか1ポイントでいいから獲得できるように頑張りますって言いながらね、優勝を目指しちゃうから、まあ、それぐらいの気楽な気持ちで行きたいなと思います。気負わずね、頑張ります。チェッカー受けてください。はい、チェッカー受けます。ありがとう。Very happy with today's race. To come away with the win is obviously a good feeling, and puts us in a good position obviously in the championship going forwards. The next one's going to be very tough. I'm expecting to go obviously a very unique circuit, so I'm expecting to be quite hard, but yeah, I think the main focus now is simulator work, trying to learn that track as much as possible, and keep the consistency, keep the speed that we've had, and hopefully repeat the same in Sugo. Thank you. ただいま。疲れました。病み上がりの体でよく頑張りました。でコメント欄に書いてください。はい、選手じゃないんですか。スーパールーは誰してる。体験した感想を教えてください。人生の中で一番緊張しました。学校でみんなに自慢したいです。小さい頃のライバルは去年まで GT300 に出てた藤波選手は僕同い年で、まあ、山下選手も同い年なんで、そのあたりはずっと川田の頃から一緒にレースしてました。ライバルとの思い出話もう全然覚えてないですけど、バチバチでしたね、あの頃あの頃で予選ちょっと残念だったんでこんな暗い感じですけど、決勝は明るくこのカメラの前に来れるように頑張りますので応援してください。タイトルのワールドタイトルです。
まあでも、医者としてはよくなかった。So I started racing in South Africa, 2008-2009. I'd say biggest rivals there would have been, there was a driver, his name was Dierwald Brummer. He was the first person I raced for a championship. And then from there, actually, there's two, well, one well-known guy, you know, there were a lot of guys who were my rivals, but one guy that everyone will know was Kelvin van der Linde. He's, he's one of the DTM front runners. I think he was second in the championship a couple of years back. So he was racing in South Africa as well. His brother Sheldon is actually now the current DTM champion. So yeah, but there was a lot of different guys in South Africa. Really, really strong racing there. We had a duel. I mean, there was one in South Africa, you know, going back to karting, where we had an engine that was down on power. So then what I decided to do, I mean, we had a good qualifying, and then the engine, you know, that we had packed up, so we couldn't use that again for the race. For the whole race, I just defended. No one could get past, but it made for a really good entertainment, because there was a train of about seven guys, and I was just defending, and everyone else was just going off behind me. You were hated by all. Oh, everyone hated me, but they all knew why I was doing it afterwards, so they all came out and said, "Oh, that was a great race. That was a great race." So that was a fun one. Hi guys, good to see you. All right, I'm gonna get going. Thanks again. Thank you. See you. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Hi. 小さい頃のライバル、ウルトラマンに出てくる怪獣、そのライバルとの思い出話、思い出話、はい、よくゲームで戦ってました。なるほど。ゲーム好きだったんで、ウルトラマンのゲームよくやってたんですよ。結構そういう格闘技系のゲーム弱いんで負けるんですけど、怪獣たちに挑むっていう意味で、まあ、ライバルです。安全第一、今日推しがちょっと違う。安全第一、今日はまた頑張ります。ありがとうございます。Hi, we're here. Hi, everyone. Konnichiwa. So, who was your rival? Britney Spears? Britney Spears. And I? Madonna. Mm-hmm. And rival no more do us. Oops, I did it again. Like a virgin. Holiday Eve. Every day. Okay, have a good one. Bye. When I was very young, when I started go-karting, I started go-karting with a best friend in primary school, and then in preschool and then into primary school. So like 5 years old, 6 years old, we started together, and we ended up basically through all the classes and go-karting through all the years. We raced each other every single time. So he was my best friend, but also my main rival growing up. And the second question, all the time. Sometimes a little bit too much. He's now a professional racing driver as well in Australia. He's racing in V8 supercars. His name's Matthew Payne. So no, I couldn't just pick one specific time. There was lots, and then we'd go back to school and we wouldn't talk to each other. So yeah. Are you going to invite him to come and see a race here at Superformula? He's busy this year. He's racing full time in Australia, but at the end of the year we both go to New Zealand and we catch up at home as well. He came to Europe last year, he did some racing. So he's stayed in my apartment in the UK. But otherwise I'll catch up with him at the end of the year. Right, thank you. So opposed to the camera, and that's it. Thank you. ライバルじゃないんですけど、坂口瀬名いるじゃないですか。一緒に遠征とかしてたんですけど、振動みたいな、マジ早かったんですよ、カート。同じクラス出るじゃないですか。マジで勝てなくて、一回は瀬名に勝ちたいなと思って、僕の得意なコースがあったんですけど、20何周のレースで、ずーっと瀬名の真後ろだったんですよ。ここで勝たないと、一生勝てねえと思って、もっきり最終ラップ抜きに行って、ピリぶつかってセナにぶち切れられました。お前いけると思ったんって言われました。それは今でも忘れられない思い出で、たまに2人でご飯食べると僕はその話します。で、その僕が突っ込むじゃないですか。突っ込んでこう乗り上げちゃったんですよ。そこに何を思ったか、3位走ってたトシキが何秒も離れてて全然避けれんのに、そこに突っ込んできた。で、4位の人が勝ちました。それが僕の思い出です。なぜセナは早かったっすか。マジだな。どれ
れでも最近ハマってるのは時差ボケです時差ボケをいかに早く直すかっていうのはハマってますよ。どうやったら自分のコンディションが良くなるかって、多分自分のリズムが分かってくると時差ボケしなくなってきて1日ぐらいは直るんですけど、海外でレースしだして時差ボケ対策にハマってます。ありがとうございます。はい、Thank you. I think that one says. What's the first one? That one says, what was the first name of, what was the name of your first school? No. So I went to Crawford in Durban. The second one is, what's my favorite food? In Japan, I would say it's probably sushi. Quite like sushi. In total, I quite like a goat cheese salad. Big fan of the goat cheese with chicken. And then Indian food, I like beans and roti, which you'd have to look up what that is. And then the last one is, what's the name of your best friend in Japan? It's got to be Curtis Choi, no? Curtis Choi? Thanks. All right. See you in a bit. Have a good one. Thank you. 最近ハマっていることは？海外のファンに英語でしたカメラの前で何かポーズしてスルーしたよ最近ハマってること、結婚したしだいぶ自分の趣味が減ってきちゃったんで、はい、なんか家とかも自分の趣味の部分減らして家族が暮らしやすい環境を整えるのをやってるから今いろいろ。さすが模様替えみたいな余計あとあれだね、今いろいろあったヘラクレスオオカブト育ててちょうど今週出てくる前にメスが卵産んでて30個ぐらい産んでたから。ちょっと聞いたいです、何のためにそれを飼い始めたんですか。まあいろいろあんの知りたい。いろいろあんの。わかりました。ありがとうございます。はい、バイバイ。I like to cook. 何作るの？パスタ、ミーツ、サラダ。Very, very simple. じゃあ、海外のファンに英語で一言。But、I know it's a bit early for everyone, but、please wake up and enjoy the race of Super Formula. It's always a fantastic series, so it's worth、waking up early. So wake up early and、see you guys soon.Thank you. じゃあね。バイバイ。最近ハマってること、温泉。最近ハマってるわけではないけど、温泉は好きですよ。じゃあね。今日は。疲れたー。レースの感想。今回もチームのおかげで素晴らしいレース以降過ごせました。2度目の優勝という形ですけど、残り4戦も優勝を目指して頑張ります。まずは今大会も応援ありがとうございました。 SF のレースイークこれからも4戦あるんで、ぜひサーキットに来てください。ありがとうございます。こんにちは、佐藤蓮です。テストはなんか調子いいです、はい、なんかポーズポーズポーズ、SF 兄さんと SF 兄さんくんとはまだ仲良くなれてないかもしれないです。 OK ありがとう。それだけかよ。裏バラに違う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 宮田伊藤選手のご参加ください。中村伊藤選手のご参加ください。
なんで僕らがスピレーシングスーツなんだっていうのを言いたい。なるほど。はい。はい。今年一番ライバルになると思う人は誰ですか？まあ、やっぱりチームメイトが一番身近にいて同じ車乗ってるのでチームメイトが一番近いライバルだと思うんですけど、とはいえこのスーパーフォーミュラっていうカテゴリーはそもそも速いドライバーじゃないと教えないっていうか全員がライバルですね。ありがとうございました。ラスト出てないよじゃあラスト出して、はい、ラスト、ラスト宮田選手はものすごいなと思います。この間20秒離されてるからね。僕その20秒から10秒離されました30秒変わるんですね、はい、なかなかのもんです。なかなか来ますね。ライバルを一番上げるとするならば宮田選手だと。宮田さん上げてますありがとうございます。笹原さん聞いてみましょうか。一番のライバルは誰ですか？となると思っていると思う選手ですか？どっちとも選手お疲れ様ね。オートポリスの時はコースサイドで一緒に見てたんだよね。そう、まあ、いつも大体一人で見てたんで、あ、友達が増えたみたいなチームゲームが増えないんだろうなるほど、チームゲームはチームゲームでございました。長らくお待たせいたしました。宮田智選手、ライバルは誰ですかっていう質問ですが、自分どうなんだろう。嫌だなって思ったら嫌なまま帰りたいなって感じなんで、やる気が出ないと出ないんで自分次第だと思います。ああそうですか。はい、ありがとうございます。ということで、はい、質問を以上になります。ありがとうございます。今日もよろしくお願いします。アクシビだわ。お金に取ってくれと。ただスケに負けました。 Q1 トップはちょっとびっくりしましたね。でも Q2 へのちょっと上げ幅が少なかったんで、もうちょっと慣れっていうか必要かなと。じゃあね。4年ぶりです。今年の夏の予定は多分9月末ぐらいまで毎週レースなんで、ずっとサーキットに行くんです。遊べないですサーキットで遊べます。夏のレースは好き。暑いんで嫌いです頑張りますね。夏のレースは好きか嫌いかどうですか？暑いから嫌です。熱中症になりそうです。今年の夏の予定は何ですか？海に行きたいです。ファンの皆さんに一言お願いします。今季最上位グリッドなので明日頑張りますとのことです。ありがとうございます。夏のレースは暑いんで嫌いです。今年の夏はまだ決まってないですけど、現実逃避したいです。明日は暑いレースになりますが応援してください。ありがとうございます。It's too humid. I like it when it's hot, when it's sunny and hot, but it's cloudy and hot. So it's humid. I don't like humid conditions. Do you like it or not? No, I don't like it. So what's your plan for the summer break? I don't have a plan right now, but making plans. Yeah, I'm not sure yet. I'm not sure.調子悪すぎるよ。SUV
今年はまだ日焼けをしきれてないんで、もうちょっとモテギまでにしっかり仕上げていきます。暑いね、モテギのレースは。それも含めて準備していきます。まだ、けるね、まだダメなんですよ。はい、ありがとうございます。白いでしょ、足も白いよ。私ら美しい美学を。やかましいわ。なんかあるんですか。スーパーフォーミュラー。お疲れ様です。お疲れ様です。今日はゆげかまです。クルミンズでした。レースベース遅い。ここのレースは10位だったんで、レースベースが良くなくて納得のグレースはできなかったです、ね。はい、ただね、次回ちょっといろいろ考えてさらに良くさせるように頑張りたいと思います。できたいレース。世の中にある全てのレースも10番です。ファイナルが守っていきますが、最後のチャンスといったら、さあ、エンソー、プロリー、今週の2週間、戦えるとこにないね。お疲れ様です。スタートで行き場をなくして落ちちゃいました。ペースは良かったんで次頑張ります。じゃあね。 How was your day? Day was very goodVery, very happy. We had a very, very good race. We weren't super confident this morning, but we worked a lot on the car in FP2. Got it in a good window. Very happy to come away with a win. I want to learn the track as fast as I can. And then after that, I think we see where we are. But it's going to be very tough. New track for me, but I'll do my best. Thank you.2番でした。初めてフロントローからなんで、そして頑張ります。 It's hot. Really hot. Well done. Good job. Yeah, really, really hot. But good quality, I think. We made a good recovery Q1. We were quite slow, so good to improve to Q2. Back cooling. Is after cooling. How do you feel? Hot. Well, better now. Been air conditioning, so feeling better. But yeah, qualifying was very hot. I think the race tomorrow will be very, very hot again. But happy with the result. We were quite slow in quali one, so happy to make the step and improve. But still a little bit more time to find. So yeah. So do you have summer break? Yeah, already have.Yes, I had summer break. Short though, less than 2 weeks. I went to America, to California, and also Arizona. Basically, spent America, and then I flew from there to here. Actually, it was a shorter flight for me than normal. Normally, I fly from Europe in London, and it's like 15 hours. So 10 hours felt like a short flight.Anything else you want to do in the summer, especially? Well, my summer's over now. So now it's full time. I go to every Formula One race. Very, very busy now until we race in Suzuka. Back to work now for the rest of the year. Okay. また忖度していいですか？ロジーさん、早かったです。夏休みはない。今年の夏にやりたいことは、ちょっと骨折してるんで夏っぽいこと多分僕できないです。あ、けどね、流しそうめんやりました。
休みはあるない？週末は全部レースです。レースです。今年の夏にやりたいことはバーベキューとか、夏に遊びすぎて私は黒焦げになったので、夏のうちに美白のなんかに行きたいです。私はまだあんまり遊んでないのでたくさん遊びたいです。さようなら。夏休みはある？ないですね。やりたいことは携帯とかも全部ほっぽり出して何もない綺麗な海のとこ行きたいです。はい。夏休みはほぼない。夏にやりたいことは、去年宮古島行って超海綺麗でいいとこだなって思ったんで、嫁が許してくれれば今年も行きたいです。さよなら。素晴らしい予選でした。茨城大使が予選でポールポジションを取る、あの雄たけび皆さん聞きましたか？ね、あれ電話の呼び出しをしてください。それでは。素晴らしい予選のおかげで心のリハビリができました。ありがとうございました。また明日もいいですよ。今日はなんで看板ないんで、今日こそ看板持っといた方がいいんだよ。わかります？裏の人もうね、あれですよ、言っとく、強制だから。見て見て見て、ほらこれ持ち出したら強制でしょ。ダメダメ、強制は強制ダメですよ。わかった。嬉しいです。今日看板ないと、また看板あるじゃんって言えないんだからね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日のレースについて一言。やった。いや、もう自分的には最高の、今日としてはもう最大限やりきったので、まあ怪我明けですしね、やりきれてよかったです。ありがとうございました。What did you eat last night? I have no idea. Last night? Yeah, but I don't know what it was. What's it called? Tempura. You said what it is?鈴鹿は苦手です。くねくねしてるから苦手です。昨日は何を食べましたか？イタリアン、山川っていうイタリアンです。お疲れ様でした。 It's so warm. Oh. おでん。夜ご飯おでん。おでん。鈴鹿得意苦手？俺は鈴鹿は苦手だったな。もう撮ってるんですか？もう撮ってるんですか。はい。こんにちは、ピエール北川です。お手洗いに行ってきました。以上です。皆さん、この後もレース楽しみに。まあ決勝頑張ろう。ちょっと行ってみよう。お疲れ様でした。いや、疲れてないです。明日こそみんなでいいレースをして、最後みんなで感動を分かち合いたいと思います。まあ今日本当に事故あったドライバーが無事というふうに聞いているんですけど、最近ちょっと事故が多いんで、最後はクリーンでみんなレースして、みんないい気分で帰れるようになりました。頑張りたいと思いますので、僕としてもちょっと一生欲しいんで、明日なんとか勝てるように頑張りますので、引き続き応援よろしくお願いします。さよなら。危ないっす、レースは。何もないことを祈ってます。明日は最後までレースできるように頑張りたいと思います。お疲れ様でした。今日はレースで大きなクラッシュがあったので、ちょっとすごく発言はしにくいですけども、ドライバーの安全というか、無事が祈るっていうのが一番今の気持ちです。はい、ありがとうございます。
はい、まずはちょっと大きなクラッシュあったんで、まあ、あの2人の、まあ、怪我とか、まあ、体調とか、まずは、まあ、今の状況では、まあ、無事と聞いて、そこはすごく安心してはいるんですけど、やっぱりあの初めての SF で、まあ、今回2レース開催ということで、まあ、1レース目はもっとしっかりね走り込んでロングランの雰囲気とか見たかったっていうのは本音なんですけど、まあ、そこはまあちょっとねこういう形で終わってしまったんで、まあ、しょうがないんで、明日に向けてしっかりと大湯さんのデータとかと比べて、まあ、しっかり、まあ、いいレースないしいい最終戦にできればなと思ってます。また頑張ります。ありがとうございます。はい、3位でした。まあ、とりあえずだったかなと思ってます。明日は勝つ。またやってんじゃんこれ。いつもトレーダーかあります？あります？じゃあ大丈夫、お疲れ様でした。ダメだって止められたわ。レースを終えて今の気持ち、まあ、あの点差が縮まったんで、よりシンプルに明日は力と力の勝負だと思ってるんで、ファンの皆さんも、うん、まあでもこの動画が出る頃にはね、もう皆さん結果は知ってるのかな。なんとか頑張りたいなと思います。まだ全然諦めてませんし、予選からガンガンいきます。明日も頑張ります。明日多分あると思うんで、ベスト尽くして頑張ります。さよなら。こちらから昨日は良くなりました。予選2位でした。走りは今週で一番良かったんですけど、はい、フロントローからなんで決勝頑張ります。シャーバン、How was your qualifying and what's the plan for the race? Drive fast, simple and qualifying.皆さんこんにちは。いつもスーパーフォーミュラーを応援していただいてありがとうございます。モータースポーツもっと盛り上げられるように私自身も頑張ってまいります。1年間本当にファンの皆さんに支えられたレースだったと思います。ありがとうございました。チームにこれから配ろうと思います。オイルドプロ SF5、 僕は5円じゃなくて少なくても50円にしてくれとお願いしたら50円になりました。配ってきます。トラブルでリタイアでした。あ、これ今日のレースどうでした？普通でしたね。メディアどうでした？ね、これだけダメでした。近藤会長にやれと言われ やっております。じゃあさ、こういうの大事だぞって言われました。やるようにしたいと思います。はい、よろしくお願いします。まだ行ってください。レース最高。前回レースでした。一言言っていいですか？もう一回いいことか。大島先輩のおかげでここまで来れました。SF の公式 YouTube で GT 頑張ろうぜ。ダメや、一番ダメじゃないですか。乾杯だ。また頑張ります。こんにちは、私ケイザーでビットレポーターやってました、もう過去形です、エミリです。最終戦、あの三つどもえの戦いっていう風にね言われてまして、本当にあの選手すごくいろんなそれぞれの立場がで注目度満載だったとは思うんですけれども、そのお三方だけじゃなくて参加されてる選手を一人お一人にはここに来るまでの物語、背負ってるものの重さとか思いとかいろんなものがあって、またそこに関わるチームの方々っていうのもレースに至るまでの日々たくさんの本当にたくさんの思いを抱えてここまで来てるんだなっていうのを1年間通していろんなピットの中でお話を聞いていく中で感じることができました。なのでチャンピオンを取った宮田選手、そして藤井選手、リアム・ローソン選手だけでなく、全ての関係者の皆さん本当にお疲れ様でした。モータースポーツも素晴らしい、そして残酷であり楽しくもあり、なんか本当に複雑なその魅力を感じることができた1日でした。以上です。まあ密着って言っても別に今年はどんなシーズンでしたか。最高の1年でした。皆さんもおめでとう。そしてチームの皆さん、チャンピオンおめでとうございます。また来年。 See you next season. Bye. It's still much, much larger organizer. お疲れ様でした。はい。チャンピオン取ることできました。なんかチームから呼ばれてるんで説教じゃないこと願います。